では再開しましょう。よいしょ。翌日、標高4000メートルから5000メートルへの登山です。さて、今日の天候はどうかな？と言って K2 がテントをバサッと開けます。幸運ロール。振るの怖い。まあ、行くぜ。幸運ロール。おら。うん。無能成功。成功。成功。ダイスオール。よし。うえー。うえー。海星無風。やった。バンジャーイ。おう、昨日に続きすごく晴れ渡っているぞ。すごいな、狂気山脈は天候が荒れると聞いていたが、どうやら我々は山に愛されているようだ。晴れ男がいるのかもな。晴れ女かもしれないよ。いや、晴れ脳みそかもな。あ、晴れ脳みそ。うん、最後のは聞いたことはないが。じゃあ今日も登るということでいいかな。はい、そうですね。イエス。では登るとしよう。ナビゲートロールに移ります。最初姫ちゃん、行け。やったー、びっくり。やった、はい。クリティカル処理なんですけど、はい、今日これ以降に誰かが失敗した場合、その失敗を成功にできます。おお、強い。誰かが間違えそうになった時に、後ろから姫ちゃんがそこ違うんじゃないって感じで正しいルートに導くって感じですね。やったぜ。いや、1はやばい。強い強い。追い先がいいな。昨日のお目を返上したね。したね。ちゃんと姫ちゃんに地図の読み方を教えた甲斐があったわね。さすがあずささん。さすがあずささん。あずささんのおかげですごい、もうめちゃくちゃ事細かに地図が分析できるようになった。うん、まあ他の山脈と違って登山ルートというものが確立されてないからね。確かに未登校の山に登るのは普段の山登りとは勝手が違うもの。最初は手間取っても仕方ないわ。うん、でもやっぱ登山経験してただけあって、あずささんの説明でもう完璧。うん、そう言ってもらえると助かるわね。ありがとう。うん、じゃあ代わってくれる？次は私が登るわ。はい。はい、じゃああずさ振ります。あずささん、あずささん、あずささん、誰か助けてくれる人いないかな。あずささん、そこ、それ違うよ多分。あ、本当、確かにここは地盤がもろくなってるわね。ありがとう姫、助かったわ。よかった、こういう時こそ助け合いだよね。ということで、あずさの失敗はなしになったので、次に回りますね。よかった。てーてーの、おい、いけんのか、おい、いけんのかミラ。うるせえオスコ、オスコテモだ。俺の前を歩くんだ、それはもう完璧に道を作っといてくれよな。任せときな、俺についてこい。おー、すげえ。ちゃんと道作れますね。今回失敗してないよな。すげえ。あ、ベラやんじゃねえか、口だけじゃねえみてえだな。あったるえだな。なら変われ、俺に任せな。失敗しそうだなこいつ。いいけど肩代わりもできますよ、コージーが同意すれば。同意するか。え、どうします、このコージーに振らせます。この決定的成功って一人だけですか？ん、もう消費しましたね、うんうん、あのアルスの分で。マイナス10で肩代わりする場合はね、肩代わりか、66ですね。でも工事45だから、なんかまあ悪くはない。怖いな。まあまあ任せなって、この俺様工事ルートお前たちは歩むんだ。1回だけ許してやろ。栄光に続いてるぞ。1回だけだぞ。何をわけのわかんねえこと言ってんだか。まあ見てなって。うわうわ、すげえ。ほら、こっちが正しい道だ。やるじゃねえか。俺の前に道はない、俺の後ろに道はできるって言いながら、こうコーチはさっさっさっさと除雪して道作ってくれますね。ちょっとは見直してもいいのか。見直すってなんだ、最初から見上げておけ。一回落とすんじゃねえ。いや、視線はいつも見上げてんだ、誰がチビじゃ。そうだ、その目線こそ俺様に向けるにふさわしい。さて、まあこんなもんだろう。おい、変われ。いや、工事ルートの後結構きついな。よし。おい、どういう意味だ。ちゃんとルート工作してるだろ。険しくないな、この道。よし、成功しろ。やったー。あー、よかった。うん。よっ。工事ルートの後は荷が重いな。よいしょ、よいしょ。
あまあ確かにな、俺様が完璧すぎるせいで後のやつは確かに大変かもしれんな。なんか言うてるな、なんか聞こえるな。まあでもお前が言い出したことだろ俺の独り言みたいな扱いすんじゃねえ。またやってるね、アデカさん。ごめんって、あ、男人は元気ね、うん、でも楽しそうだからいいか、うん、そうね、まあ元気がないよりはよっぽどいいわはい、よいしょよいしょ。あ、じゃあキュビンさん、ここからはよろしくお願いします。あ、そうだね、まああとは僕に任せておくれ。行こう。はい、じゃあファンブル票なし、強っ。やった、さすがキュビンさんだな、徹底してる。うん、あ、こちらの道が正しい道だという感じで、もうキュビンはサクサク道作っていきまして、あなたたちは特に障害もなく 5000m 到達します。イエーイ、おー、半分、半分に来た。半分といってもね、4000から3000から登り始めてるんで、うん、まだ始まったばかりだ。さて、ではあなたたちは 5000m に到達することができました。うん、いや、ここまでは恐ろしく順調だな。順調すぎるのがちょっと怖いところは、ね、ありますけどね。まあでも前途多難よりはよっぽどマシだ、うん、そうは思わないか。うん、確かに。さすがケビンさん、おっしゃる前向きあ、これから先もずっと晴天が続いてくれたらいいな。うーん、続かせるさ私たち全員晴れ女、晴れ男、晴れのお味噌だからいけると思う晴れの、まあいいか、確かに、うん、のいいのかい、君は脳みそと言われているけれど。ああ、まあ全然、ただ不安なのが、これコージーくんが言ったらフラグブレイカーになるけど、みんなが言ったらちょっとどうなるんかなっていうのが。おい、なんで俺だけ別枠なんだ、おかしくねえか。今んとこ全部追ってるからな、コージーくん。うん、ありまえだろ、俺は一流のアルピニストらでズドドドドドドってパスタ進ってますいや、君はフラグブレーカーや。あ、やっぱこう、やっぱオスコー財団で作った最先端の登山料理はうめえなーって結構一人で言いながらズドドドって進ってますね。私はじゃあ持ってきたフルーツ缶詰を、もう寒いところだからカチカチになってるのシャーベットみたいな感覚で食べます一応火は起こしてるけど温めなくて大丈夫？うん、なんかシャクシャクしてて美味しい、うん、ああそうなの、それは良かったね。あずさちゃんも食べる？うん、あ、ありがとう。じゃあ、私が持ってきたレトルトカレーちょっと食べる？あ、食べる、やった、ありがとう。ケイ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 、めっちゃ女子会してるやん。キャッキャウフフをパシャリいいね山の記録もう取るなら取るって先に一言言ってからにしたらどうなの？ねえ、絶対目つぶっちゃったよ。自然の表情が一番いいんだよやれやれ、まあでも登山カメラマンって大体みんなそんな感じよね。確かに、なんか何気にいい写真いっぱい撮ってそうだもんね、山岡くんそうだな、登ってる途中もパシャパシャ撮ってるから、うん、いつの間に。せっかくらしい、今までどんな写真撮ってきたのか教えてもらってもいいかしら。あ、見るか。うん、少し興味があるわ。まあまずはこれだな。コージーが頑張って道を切り開いてくれましたの写真おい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 、おい、メラ、これ後ろからじゃねえか、ちゃんと正面から撮ってくれよ。いや、正面から撮れねえだろいや、そこはお前が先行していけばバッチリだろ、まあ、俺の様のかっこいいところはね、一番に撮ってくれよな。じゃあ、5000メートルから登るときに今度撮ってやるよ。どう、頼むぜ。映りが良かったら専属カメラマンにしてやるからな。よく見たらでも内股になってるよ。あれ本当じゃねえか。おい、撮り直せ、メラ。ちょっと、怖がってんじゃねえか。こんな認めねえぞ。じゃあ次足開けばいいじゃないか。いや、撮るタイミングはお前の指先算すんだろうが。これがバッチリ。足開きながら除雪はできねえぞ。バッチリだと思ったんだけどな。おい、そんなんじゃ俺の専属にはなれねえぞ。まあ、この偉大な背中だけは撮っといてやるからよ。偉大な背中、それもいいな。マルコさん。意外と男は背中で語るものだというジャパニーズの言葉を聞いたことがある気がする。もうよく知ってる。ケビンさんの背中見てみろよ。いないだぞ。僕の背中かい？
安心感が大したものではないと思うが、安心感が違いますよ、ね、狂気山脈にも負けない広さを誇ってます広すぎる。いやそれはちょっと人間をやめすぎていてあれなんだあとはこのクレバスとかもそうだな。うーん、あーあれな、よく乗り越えられたよ、うん、確かに山川君よく通れたね。いや歩幅はギリやるわあ、そっちかい、落ちなくてよかったという話をしてるのかと思ったんだがって、こうケツケツが苦笑いしてますケツさん、うん、まあ雪山でのクレバスは危険だからね、まあ、クレバス、ね、雪崩が、まあ、雪山での危険なことの2大トップかな、うん、まあでももし落ちそうになったら、あの山岡くん軽いから私が持ち上げて運んであげるよまあそん時は助けてもらうかな。いいぞ。まあ5番はチームプレーだ。みんなで助け合っていこう。うん。うん、ここ2日間晴れが続いてる。もしかしたら雪が緩んでる可能性もあるから、雪崩には十分注意していこう。うん。うん、確かに。フラグを立てたいので。あと何かやりたいこととかありますか？周囲をちょっと出て、なんか目星で大事登山隊が使ってたものとかってあったりしませんか？まあ、見た感じわかるんですけど、そこら辺は見当たらないんですが、まあ、そもそも使ってる登山ルートが、おそらく第一登山隊が通ったルートと同じルートを通ってるんで、忘れてるかもしれないですけど、多分要所要所は同じようなとこ通るはずです。ことはわかる。ああ。周囲に何かないか目星とかってできそうですか？何を探したいですかね？あでもそっか、登山の装備とかもあれか、まああったとしても数ヶ月前なんで雪の下ですね大抵は。そっか、そうですよね。あじゃあ外に出てちょっとタバコを吸います一人で行きます？誰かタバコ吸う人おらへん？俺はタバコ好きじゃないからな。あ君子供やしな。子供ちゃうねん。私あんまり渋い顔しますね。体が強くないから。そうそうそう、酸素が薄くなってく山に登るんだから、心肺機能を低下させるような電話あまりおすすめはしないわよ、医者の立場からはね。まあでもタバコは吸いたい時に吸うもんやしなと言って外に出てタバコを吸います。じゃあ私はあずささんにあのお守り見せながら彼氏の話しようかなはロールプレイでやります？どうしようかなもういいよ、やろうかな。じゃあちょっとだけ、はい、あずさちゃんはさ、うん、なんか大切な人とかいないの？あ恋人とかそういうこと？うん私はちょっと仕事が忙しいからね。国境なき、まあ、K2 が、ケビンがちょっと話してたけど、私、国境なき医師団で世界中飛び回ってるから。そっか。うん、あんまりそういうのは、まあ、そもそも興味がないってのもあるわねって、こう、苦笑します。じゃあ、私の話興味ないかもしれないな。ん？いやいや、自分の恋愛に興味がないってだけや。じゃあ、ちょっと話聞いてくれる？うん、いいわよ。今、私がこの山に登ってるのって、私の婚約者のためなのね。うん。そう、まあ現実味ないかもしれないけど、なんか今時婚約者ってなかなか聞かないわね。まあ婚約したっていうだけなんだけど結婚の約束をした人ってこと？そう、そのともくんって言うんだけど、うん、ともくんがプロポーズしてくれて、でそれでその後ちょっと病気で倒れちゃってさ、だからそう、でも全然治療法とかが見つかってない病気で、うん、それを治すための薬草があるって聞いたんだよね現実見ないけど。いや薬草どこに？狂気山脈の頂上に。
こういうのはちょっとあれかもしれないけれど、うん、あの南極のそれも標高1万メートル以上の山の上に草木はちょっと生えてないんじゃないかしら。そうかもしれないけど、何もせずにはいられなかったんだよね。なるほど、そういうことね。うん、まあ、あの、藁にでもすがりたいってことね。うん。そうね、じゃあ、あったらいいわね。うん。だから、一緒にお願いしといて。え、何を？あることを。そうね、じゃあ、お祈りしておいてあげる。うん、ありがとう。まあ、医学的見地から言わせてもらうと、病は気からって言葉もあるでしょ？うん。希望がある限り、そうそうなくなりはしないわ。大丈夫。あなたの行動がきっと、彼の希望になってくれるはずよ。ああ、あずさちゃんにお話ししてよかった。うん、だから、ちゃんと生きて帰りなさいよ。絶対生きて帰る。まあ、まあ、私は医師だから、あなたを生かして帰るために全力を尽くすことに依存はないわ。うん、もしあれだね、ちゃんと帰ったら彼のことちょっと見てもらおうかな。いやいや、そこはちゃんと専門のかかりつけ医の方がいいと思うけど。そうかもしれないけど、ね、なんかもうあずさちゃん好きすぎて。そんな感じですかね。ちょっとすいません、なんか大丈夫ですよ。楽しい、ってコメントで今溢れてるんで。あ、やった。キーパーキーパーキーパー、はい、今の話聞き耳に成功したら全部聞いてたことになりませんか？それはあれですね、あのピオさんがいいよって言ったらいいですよ。いいよ。よし、聞き耳ゴー、振ります、ゴー、えい、なんもわかんない。なんも聞こえない。山岡くん、今日は騒がしいなって思う。聞いとこかな。聞き耳25だからいいわ。これは山岡くんは寝る子朝立つを信じるんで、もう寝てるんで。あー、かわいい。その横ではコージーがすでにひっくり返っていびきかいてますね。あ、そうか、いびきで聞こえなかったんだ。ゴーグガゴゴゴゴゴゴゴシュゴー。ちょっと寝れなさそうに。めっちゃいいとこやん、聞こえんやん。まあまあ、メラ君、あまり女性の話を盗み聞きするものでもないよ。僕たちもそろそろ寝ようか。じゃあみんな寝よう。寝ましょう。はい。ではあなたたちは就寝して次の日になります。さて。では朝起きます。おはよう。おはようございます。はい。ではあなたたちがおはようと全員起きてくるんですが、どうにも、ケビン、K2 の顔色が優れないことに皆さん気がつきます。あら。あれ？どうしたんですか？ケビンさん。ああ、いや、なんでもない。ちょっと、夢見が悪くてね。で、なんかちょっと青っぽい顔してますね。気分が悪くなったらすぐ言ってくださいね。ああ、そこまでではないさ。ちょっと、ちょっと、あまりにも縁起が悪い夢だったものだからね。でも、あれですよ、山登りにはつきものの高山病とかもありますから気をつけてくださいね。本当に、そうね、よければ見えるけどみたいな感じであずさも言うんですけど、いや、本当に大丈夫なんだ。ちょっとすごく変な夢を見ただけだから言います。変な夢か。誰かどんな夢見たか聞く人とかいます？聞きたい。はい、はい、じゃあ聞いてください。じゃあ、ケビンさん、ちょっと大丈夫ですか？そんな夢見てるって、どんな夢やったんですか？ちなみに夢は人によったら愚行になるって聞くから。あ、日本にはこういう迷信があるのかい？ あまり聞いて気持ちのいいものでもないよ。いや、いいですとも。いや、全員で笑い飛ばせば仲間なんでなりますよ。そうそうそう。そうか、じゃあ話すけど、出てきびんが内容を話します。そうだな、夢に第一次登山隊が出てきたんだ。第一次登山隊が山に登ってる最中に、なんと言えばいいんか、まるで山に食われたように次々と死んでいくみたいな、そんな夢だ。食われたように。食われる。なんと表現すればいいかわからないが、そうだな、あれは山に食われると表現するのが一番正しいだろう。
大丈夫ですか、ケイツーさん。ケビンさん、ケイツーさん。ああ、問題ない。標高が上がってきて空気が乾燥してきたからかな。ま、確かに。うん。まあ気にすることでもないさ。さ、登山の続きをと行こうか。絶対無理はしないでくださいね。あずささん、何かあったらすぐに見てあげてくださいね。ええ、もちろん、いざとなればドクターストップしてるの無理やりに下ろすわ。うん。そしてケビンは苦笑いですね。いやいや、それは勘弁願いたいねって感じで。あ、説得ロールを振ってケビンさんを、はい、あの穂高さんに見せてもらうっていうことで、できます。見てはもらえますよ。軽く診断はするんですけど、まあ現状は特に大丈夫かなみたいな感じ。あ、ケビンが大丈夫って言ってるし、うん、まあそこまで気にすることでもない感じです。ああ、よかった、すいません。はい、大丈夫です。では、さて、じゃあ今日の天気を見てみようかと言って、ケビンがテントの入り口をバサッと開けます。はい、幸運ロールだ。ダイスロール、よし、いい天気を引く、よし、よーし、おー、いいね。ではですね、ここで、追加ルールの説明が入ります。7ですね、標高5000メートルから6000メートル。ここはですね、事前に第一の関門と言われていた地点です。ショゴスノッコシ。ノッコシっていうのは、まあ、この映像で見たらわかると思う。この画像のこの山頂みたいな、ちっちゃい山頂みたいなところあるじゃないですか。うんうん。大、狂気山脈の一番でかいところに届くために、このちっちゃい山脈を乗り越えなきゃいけないんです。それがノッコシ。ほう。ノッコシに立ちますと、周りに風を遮るものが何もないので、ここは常に爆風が吹き荒れています。あら。なのでこのノッコシを通る間は常に天候が1段階低いものとして扱われます。うーん、なので現状は全員幸運に成功してるな、強すぎないか。はい、なので天候は降雪です。よかった、あー、あー、ぶね、うん、少し雪が降っているが風は止んでいるな。ノッコシでこれはすごいことだ。どうする、今日のうちに登ってしまいたいところだが。登りましょう、これは登っちゃいましょう。うん、ああ、では行くとしよう。ってことで、あなたたちはショゴスノッコシ攻略に取り掛かります。はい、ウェイ。現在降雪なのでナビゲートにはマイナス 10% の補正を乗せて判定してください。姫ちゃんから。はい、ナビゲートマイナス10。はい、あー、高いなはい、ではアクシデントチャート行きましょう。いや、マイナス10でも結構やばいな。結構やばいよ。2番、うわ、はい、うわ、聞こえた。2番、高山病。急に高度を上げ、高度順応が十分でないまま進んでしまったようだ。全員高山病発症判定を行い、失敗した場合体力が回復しなくなる上に、あらゆる判定にマイナス 20% の補正が乗り続けます。高山病適用判定は、現在の高度が 5000m なので、コン ×5 です。これ高度が上がるほど判定がどんどん難しくなっていきます。やば、やべえ、体弱いんだよな姫ちゃん。コン ×5 で判定してください。はい、コンかける、わかりますかね。あの一番チャパレの一番上に CCB ダイナリーみたいなやつ作ってあると思うんで、汎用判定のとこに、うんうんうん、そこにコンかける5の数値を入れて振ってもらうと判定ができます。あ、なるほど。でもかける5なんでショックロールとかと一緒ですね、判定的には。まあそれでショックロールで振ってもいいですし、かける5で自分で計算して振ってもいいです。 8×5 って書いて打ってもいいです。だから40よな。40、姫ちゃんは 40%。 おー、成功した。よかったよかったよかった。でもみんなごめん次行ってみよう。全員ですよ、高山病11だから、メラさんは11の5倍で 55%。 55で、うまい、ジョーさんすまね、うわ、
いけ、あ、一足りない。あ、妖怪一足りない。あずさが、あ、2か、2足りない。あずさ、うわー、マジか、75ある。やばいやろ、ちょっと待ってあずさ失敗。コージは成功。何しケツがね、実はコン低いんすよ。え、あら、40。ああ、成功してる。ああ、はい。やばい、3人かかってる。なので、おとなし、メラ、あずさが高山病にかかります。これ1個、高山病が治るまで、あらゆる判定にマイナス 20% の補正がかかる上に、キャンプで HP の回復がしなくなります。で、どうやって、高山病を治すかと言いますと、まず医学に成功すると治せます。もしくは、停滞するごと、まあ、キャンプですね。キャンプするごとに、毎日終了時点にコンかける現在のコードだから、また、現在のコードで言えば、こうですね。コンかけ後の判定をして、成功すると治ります。なんで、キャンプした時にコンかける、まあ、なんぼかの判定に成功するか、もしくは、あずさの医学に成功すると治ります。治るまでは、ずっと全部の判定にマイナス 20% がかかり続けます。いや、でも、コンが低いメンバーが成功してるから、で、コンが高い人たちが割と失敗してるんだよな、今回。まずいわね。これは、ちょっと、コード順のは、いきなりコードを上げすぎちゃったみたい。どうする一旦停滞するのも手だけれど、でも今は正午すのっこし、どうするかの判断はあなたたちに任せるわ、とあずさが言います。この状況で運がいいからね、乗り切りたい感はある。そうそうそう、例えばこう3人失敗してるから、うん、3人の分を、うんうん、あのナビゲートを K2 さんが肩代わりして、あーでもあれか、これに加え、1段階下がるから、まあ、もともとマイナス 20% がさらにかさむのか。高山病でかかってる人がナビゲート振る場合は、高山病と降雪で合わせてマイナス 30% で振ることになります。そうだね。だから、K2 さんだったら、はマイナス10だけ、降雪の。うん。あー。で、肩代わりってなったら、さらに20。だから20マイナスになるのかな。もう一つ、姫ちゃん降雪の中で登山行動したんで HP が1点減ります。わー、はい、あー、肩代わりするとこれも積み重なっていきます。なるほど、今1減りました。どうするかの判断はあなたたちに任せます。登るか停滞して高山病を治すか。うわー、だって高度が上がると治りづらくなるんだよ。そうですね、高度が上がれば上がるほど、今コンかける5なんですけど、次のキャンプまで行くとコンかける4になります。うん、その次はコンかける3って感じでどんどん減っていきます。食料もあるから一旦ここで停滞するっていうのもあり、うん、ありだと思うな。停滞しよう、うん、はい、うん、幸運なんていつでも出るんだ。そうだ、うん、ああマイナス20だけど、うん、パーティーメンバーの半分が体調不良のまま無理やり高度を上げるのは確かに危険だ。一度停滞しよう、うん、そうしましょう。ということで、はい、ではこの場で一旦停滞になります。はい、まず食料が1減って、ビバークの場合未行動の人は行動可能なので、今回あずさがまだ行動してないので、あずさの医学を今日中に誰かに振ることができます。お、誰を治す。ああ、コンかけ後が一番低い人がいいと思うんですけど、あずさは、あずさのコンは75あります。75。誰は55だったっけ？一緒ですね。うん。まあそうね、日が暮れるまでそんなに時間もない。見れるのは一人だけだと思うけど、どっちを見た方がいい？ジョーさん見てもらって。いや、ここは、年の若いもんに。年の若いもんが見てもらいなさい。おじさんはなんとかなる。ありがとう、おじさん。あった。体力もあるしね、大人しい。そうね、25あるしね。うん、でかすぎんだよな、25。体力お化け、うん、ね。じゃあ、俺見てもらいます。やらさん、じゃあこっちへ来てって感じで、あずさん、医学の判定します。成功しました。ああ、よかった。おー、素晴らしい。高い。メラの、高山病はこれで治りました。うんうん、よかった。
で、1日はこれで終了します。姫ちゃんは体力回復はないから、誰か応急手当、まだ行動してない、あ、応急手当じゃねえよ。これ登山行動の HP 減少は応急手当できないから、このままですね。はい。次の日になり、あ、なれ、ならない、ならない。高山病の回復の判定入ります。根掛けのやつ。うん。克服できるかどうか。暑さは治るかな。ほい。治った。スペシャルしかも。乗り越えだ。ジョーさん。ジョー。あ。ちょっと待ってね。55。はい。振ります。はい。えい。火山病継続。グースーン、ピエン。私の方はだいぶ体調が良くなったわ。まだ高度が低いうちでよかった。うん。まあ、若いってえな。小野寺さんは、あれね、次のキャンプ地に着いたら私がまた見るから。お、楽しみにしとくわ。うん、いや、楽しみにはしないで。で、じゃあ、今日登れるかどうか、天候を見てみるとしようか。と言って、ケツが、テントをバサッとします。はい。今日の天気は、大人さんマイナス20入るんでよろしく。やばい。ああ、そっかそっかそっか。あらゆる判定なんですよ。はい。あ、そっか、なるほど。あ、ごめんなさい、間違えた。はいはい。じゃあ、幸運マイナス20で。はい。振ります。はい。ほら。おえおえ天候が2段階上がりますね。これが命力よ。すごい。いくぜ。これで、ちなみにこれで。バカ嘘、じゃあ、クリティカルとファンブルが打ち消し合いまして、1失敗になって強風です。なるほど。ナビゲート近く運動系にマイナス 30%。危なすぎるって。本当に。よかった。よかった。びっくりした。ま、よくねえよ。まあ、まあ、ここでよかったと言えばよかったかもしれんが。うん、汗かいとる。さて、どうする？外はものすごい風だぞ。もう一日停滞して、おとなしくんの高山病を治してから出発するという手もあるが。うん、その方がいいと思う。食料は全然。残ってるし、ここまで順調だったからな、うん、食料にはだいぶ余裕がある。変に無茶するよりその方がいいかもしれないですね。うん、そうですな。わかった。では今日は停滞しようということで停滞になります。じゃあまずあずさ医学振りますね。医学ほい。あー、ああああああごめんなさい。ちょっと音無さん、ちょっと根掛け5じゃなくて根掛け4で振ってもらっていいですかね。あれ ごめんなさい。なんだ、手元が狂って、あれ手元が狂ってて、あー、いや標高高いし仕方ないよ。ちょっとあざざ優しく、やべー、アンブルが続いてる。はい、じゃあすいませんが音無さん、あの高山病治ったんで根掛け5じゃなくて根掛け4でお願いします。はい、痛いけれども、俺なら治れる。おれー、おー、気持ちいい。ジャスト、ジャスト。すごい、気持ちで治した。なあ、この、ここなんかすごい感動的なこと起こさなくていいから、ここ。あずさん、そこ痛いって。あ、いや、でも、あ、いや、ちょっと気持ちいい。あ、治ったわ。そう、はさばりじゃないんだから。あずさちゃんのかじかんだ手を私が温めとくわ。ありがとう。でも、あの、私よりもおとなしくん、おとなしさん見てもらった方が。なんか元気そうだし、いいんじゃないかな。はい。はい。すごいな。じゃあ、あれですね。うん、高山病治りました。よかった。バッチリだ、全員バッチリだ。食料が1個減って、2D3 点回復するので、姫ちゃん全回復ですね。はい。で、1日が明けます。さて、今日の天気はどうかな？また。よし。よし。やはり仕事の難所難所だな。オッケー。ほら。失敗で、恐怖、うん。恐怖か。どうしよっかな。でもまあ、全員どうする？僕たちの体調は万全ではあるが。ただ、マイナス30っていうのかな。運動系技能？
あ、でも近くかナビゲートか。ナビゲートによっては、うん、アクシデントによっては運動系判定を求められることがあるんで。ああ。さっき言ってたクレバスを飛び越えるとかはあれは運動系ですし、クレバス発見のための目星は地殻系に分類されます。ああ。なるほど。そっか。なんか、どうする？もう2日ぐらい。猶予あってもいいのかなっていう気はしちゃう。まあ、どうしても中田なんかここでアクシデント引いて、そうだな。停滞するにしても、うん、では限界を決めておくのはどうだろう。何日までに天候が良くならなければ出発するというふうに決めておけば、まあある程度は心の余裕というか管理もしやすいのではないか。3日以内かな。そうだね。3日かな、やっぱり。じゃあ最長3日まで待つということでいいかな。うん、そうしましょう、うん、じゃあ今日は天候を見ようって感じで今日は終了します。食料が1減ります。残し来てからずっと恐怖まあここは第一の難所と事前に分かっていたからね。もともと1週間から10日ぐらいの足止めは計算のうちさ、ここまで順調だったのが逆に効いてる、うん、そう、ここまで順調だった分が今生きて生きていると考えよう。さ、じゃあ今日の天気はどうかな。バサ、今日は晴れてます。ほら。晴れだよ、俺。お、お、おっし、よっしゃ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 。全員成功で降雪です。ああ。ああ。雪は降っているが、風は止んだようだ。挑戦しよう。うん。行こう行こう。ああ、行こう。ああ、行くとしよう。ということで、前回、姫ちゃんの分まではクリアしてたんで、あずさからですね。ああ、そうなるのか。うん。ほうほうほう。あずさ振りまーす。はい。マイナス10。ほいほい。あーうわーあずさちゃーんあずさちゃーん。1D10 振りまーす。はい。2番だけは寄せてくださいよ。4番、クレバス。クレバスか。おー。よいしょ。あずさ、こう振りまーす。あずさ、あ、これだっか、さっき最低ミスってたな。先頭の人が幸運で、他の人は目星だな、多分。あ、なるほど。あ、先頭の人が運悪く、運よく気づけるかどうかって感じですね、多分。書き方的にちょっと曖昧であれなんですけど、あった幸運。まあ余裕なんすよね。おぉさすが。すげえ。降雪で見づらいけど、ここにクレバスがあるわ。はしごをかけて進みましょう。よし。大人の余裕。ということで、はしごをよっこいしょとかけてクレバスを通過しました。あずさ突破。よかったー。よろしい。じゃあ、交代するわ。お願いね。で、メラに交代します。じゃあ、ナビゲートで。はい、マイナス10ですね。あと HP を1点減る。マイナス10で。ついてこい！よっしゃ！やるマイナス1ですね。はい。おやんじゃねえか、メラ。じゃあ、こっからは、このコージー様に任せな。コージーさん、ちょっと待て。ちょっと待て。どうしたどうした。なんだなんだ、ここまで俺様全部成功してきてるぞ。確かに。確かに。確かに。そうだ。こっから先も当然いけるさ。フラグブレーカー？そもそもフラグなんか立ってねえよ。ケビンさん。ケビンさん。あ、なんなんだい。代わりに頼んでもいいですか？どうかな。いや、僕が行くよりも、そうだな。今日は行かない。姫ちゃんはどうだろうか。そうですね。私が、じゃあ、肩代わりしようかな。ちょっと、コージーさん。あ、うん、あ、どうしたどうした。今日は、コージーさんの、うん、その、うん、素敵なお顔に免じて、うん、私にナビゲートさせてもらえませんか？理屈がよくわからんな。なんか、かっこいいから、うん、すごい、私が、こう、コージーさんのことを、頂上まで導きたいなぁ、なんて、思ってですね。うん、なんだ、そんなに俺様のかっこいい姿が見たいのか。じゃあ、俺様がナビゲートを振ってやるぜ。違うんです。後ろ姿しか見れないのが寂しいから、私が先頭を歩いて、コージーさんのお顔をチラチラ確認したいんです。前見て歩け。まあ、前は見ます。コージー、てっぺんのために体力置いとけよ。なるほど。
確かに。そうそうそう。てっぺん登った時に、てっぺんをつけてたら、もらうのは、お前だぜ、コージ。お前しか、あ、君しかいないって、コージ君。すごい。二人ともめっちゃ分かってる。輝いてるんやから。すごい。一理あるな。君のために。お前にしか頼めねえんだから。そうそうそう。じゃあ、見ろ。お前が俺様のかっこいい写真を撮れると言うなら譲ってやろう。任せとけよ。はい。ということで、メラが写真術に成功したら交代します。これ写真術は、特にマイナス補正なしで。近くか。近くっぽくない?近くか。近くか。うん、もう、あずさちゃんと話しすぎて、コージーさんの扱い全然たけてないわ。マイナス10で。はい、マイナス20ですね。あ、20か。でもな、完全な近くでもないかもしれんから、マイナス10でいいですよ。あ、いいですか、うん、ありがとうございます。ちょっと雪降ってるから取りづらい 10% ぐらい。あ、それの、うんうん、雪があろうと、バッチリ捉えてやるぜ。よし、よかったほら見ろ、かっこいいだろ、うん、なるほどな、やはり雪山を進むときは雪が降ってる中で撮った写真の方が確かに映えるな。これをてっぺんでも見せてくれよ。お前いいやつだな。みたいなことを言ってる間にささっとナビゲート振っちゃってください。ああ、オッケーです。いやー、コージーさんの扱い難しいな。写真のね、被写体になるので忙しいんで、今のうちに登っちゃってください。よし。今、パシャパシャ撮ってるから、たくさん。マイナス10か。マイナス10ですね、ナビゲート。あ、よかった。お、成功。おー。ただ体力が1点減って登れますね。はい。これ、プラスアルファ1点、マイナス1ですか?どういうこと?あの、肩代わり、体力消費が発生するっていうのは、だから降雪だから体力消費に発生するってだけですね。ああ、これは降雪分の1点です。肩代わりすること自体には別に体力消費は発生しない。ナビゲートにマイナス 10% が、あ、2回目だった場合ナビゲートのマイナス10が入るってだけ。ああ、まあ今回1発目だから、なるほど。そうそうそう、降雪のペナルティだけ。はい、うん。じゃあコージーの写真を撮ってる間にサクサクっとルートが作れました。ふう、危ない危ない。よし、姫ちゃんお疲れ。いや、あとはおじさんに任せとき。はい、いや、もう説得もありがとうございました。お願いします。大丈夫大丈夫、ああいうのはな、関西人に任せといたらええね。確かに。ちゅうことでおじさんのナビゲート、おー、よいしょ。なんだよくわからないが、関西人というものはすごいんだなって言いながら、ケツがじゃ変わりますね。そうなんですよ。まあ、私はその関西人とやらではないが、だからナビゲートの腕には一加減あるぞ。成功。さすが。さすがですね。危ねえ、82成功するナビゲートだけだ。はい。ケツさん、大丈夫ですか?手震えてません?ああ、まあ、さすがにこの高度でこの、気温だからな。だが、ちゃんとルートは構築できているよ。いや、さすが。さすがです。よかった、よかった。ということで、サクサクサクっと K2 がルートを作りまして、あなたたちはショゴスノッコシを突破できました。やったー、やったーノッコシ。ここ超えたんでか。でかいね。さて、ではあなたたちはショゴスノッコシを突破します。今までは純白の世界であった山脈が、ここから先は、漆黒へと姿を変えます。高度6000メートルを超え、ショゴスノッコシを超えた頃、山はその姿を大きく変えた。あまりの強風のためか、はたまたその特殊な地質の影響か、すべての雪が吹き飛ばされた漆黒の山脈が姿を現したのだ。また、視界の果てまで目もくらむような後方群が続いていた。ここから先、登山隊は無数のピークをトラバースしながら、漆黒の山脈の最高峰と推定されるピークの取り付けまで移動していく。登山、山っていうのはですね、こう、でかい三角形が一個ドンとあるわけじゃなくて、こう、たくさんの三角形がこう、固まってできたものが山なんで、うん、この上の地図とか見たらわかるんですけど、マップ見たらわかるんですけど、うん、この一番高いところに行くためには、こう、ちっちゃい山頂みたいなのをたくさん迂回して、うん、一番でかい山頂の根元までたどり着かなきゃいけないわけです。うんうん、それがピークをトラバースして進むってことですね。うん、へー、うん。さて、ようやくここまで来たな。ここまででやっと折り返しといったところだ。いや、乗り越えたのが、本当に乗り越えられてよかったですね。
ああ、ようやく第一の関門はやはり関門だったな。しかし、わずか、4日ほどかな ?4 日ほど突破できたんだ。これはかなり早い方だと僕は思うよ。4日もかかってないな。3日だな。4日か。あ、4日だな。4日で突破できた。いやー、やっぱり、私たちついてるんですかね。うん。ああ。天候には恵まれている方だろう。うん。そういう意味では、ついてるんだろうな。さて、では。あなたたちは再びキャンプを張ることになります。何か寝る前にやりたいこととかありますか？外に出て、うん、地質学とかで、うん、その山の地質について何か分かったりとかってしますか？あ、判定してもいいですよ。お、じゃあちょっと地質学振ってみます。はい、どうぞ。振ります。はい、えい、ここで、困っちゃった。なんだこいつ。マジ、どうしよう。そんなとこで致命的失敗出されましても。あ、そんなところで出されても困るから。小断病の判定でもしときます。わー、いや、ちょっと重すぎるな。歩いてたらなんかつまずいて。いや、これ。あ、じゃあ 2D3 点回復するんですけど、その後に 1D3 点食らうことにしましょう。おー。あー。1D3 振っといてください。はい。これは今日の回復分では回復しません。あ、はい。なんとね、秒で回復しちゃう。あ、でけえ、最大。もうやだ。下22からスタートですね。でもここで致命的失敗引いてるから。そうね、ナビゲートで引かなかったからマシ、うん、よかったよかった。あれ、これ姫ちゃんは体力回復して大丈夫ですかね？大丈夫ですよ。はーい、じゃあ食料は一応で全員 2D3 回復するんで1点回復しといてください。で、ジョーさんは3ダメージ。どこでそんな怪我してきたん？あ、雪がなくなってるから気をつけなきゃダメよ。やっぱりうっかりしてるんだな。あ、やっぱこんなかぶってきた前見えるんじゃねえか、まあ、こんだと大丈夫だ。わしゃ何があっても転んでも転がるから人間って起き上がることもできるんだぜ、コウジ。いや、転ばぬ先のせいで転ばなければ起き上がる必要もねえだろ。おかす言われてるやん、わし。まあ大丈夫、こんな傷つばつけときゃ治るって。まあでもその脳みそを取らない方が可愛いからそのままでいいですよ。なんか落ち着くんだよな。だろう。そう、いいんだよこの脳みそ。日本人の感覚というものはよくわからないな。私をくくらないでくれると助かるわ。あずさちゃん、もうこっちの仲間や。いや、ちょっと脳みそはちょっと耳傾けちゃダメ。もうね、今これは話合わせとかないとダメなとこや。3人に説得ロールを振って僕の味方になることって。プレイヤーが許可すればいいよ。いいよ、あずさちゃんにも振ってみてもいいですか？あ、いいですよ。よし、じゃあ3回振ります。はい、まず誰に、まず誰から。まずじゃあ姫ちゃんから。はいはい、1回目説得ロール、ほら俺の味方になれ。まあちょっと、やっぱりおかしいかもしれないな。おとつな裏切り。じゃあ山岡、いやミラ君、いやミラキュン、君は僕の仲間だよな。説得。かっけー、それ俺にもくれよ。だろう。いや、さすがだな、メラ君。見どころあるな。これ、後で、買ってあげるよ。いいだ。明日からつけてこ。明日は無理だ。無理だな。よし、じゃあ、あずさちゃん、君も僕の仲間だよね。いや、ちょっと脳みそはさすがに。これ、女性人と男性人で分かれたな。ここでスペシャル出すね。やっぱ
あずさちゃんの言う通り、脳みそはね、医学者的にも嫌だよね。うん、まあ、そうね。まあ、一般人よりは見慣れてると言えばそうではあるけれども、まあ、だからこそかもしれないけど。うん。なんかリアル感というか。ケビンさん、コージーさん、ケツーさん、コージー、お前、二人とも。あの、僕からジャパニーズじゃないから、うん、ジャパニーズじゃないから、うん。そう、なんだよ、なんだよ、みんなして。ジャパニーズの、あの、女性陣も理解はないですよ。ちょっと写真撮らせてくださいよ。お、よし、撮らせてやろう。お、どうだこのポーズ。じゃあ、かっこいい写真が撮れるかどうか。はい、真実振ります。はい。俺、何のダイス振ってんの？ああかっこよくないな、多分。ちょっと暗かったからうまく撮れなかったです。いや、いい。後でこれツイッターにあげるから、登山終わったらな。ああ、ありがとう。後で送っときますね。頼む。はい。じゃああなたたちはそんないつも通りの会話劇をしつつ、はい、まあ、どこに着くことでしょう。はい。その夜、あなたたちは、夢を見ます。ん？といったところで、一旦ちょっと休憩にしましょう。はーい。